やばいです、皆さん。外役編成来ました。これマジでやばいから見ていってほしい。いくよ。相手はですね、モーティス、ゲイルブロックなんですけど、見てて、まずモーティスで星を取りいきます。バネを設置します。これブロックが、なんと、壊れない壁の性質を活かした。えぐすぎる。もうやばいよね。てか考えたやつ天才すぎん。どんだけプロストやってんのみたいな。僕たちの編成はですね、ジーンとファングとベルなんで、これもういけません。今ね、バネに乗っていこうとしたんですけども、それも叶わず、もう永遠にこれ。だからね、このミルフィーユでもし戦うときはね、投げか、壊すキャラ、必須かもしれません。ということで皆さんこれにはね、引っかかんないように注意してよろしくお願いします。みんなは、まあ、やってもいいけど、悪いことじゃないから。はーい。